Tokyo FM 80 Point Love Love Connection Listen My Playlist 時刻は12時32分です。数寄屋橋交差点銀座ソニーパークスタジオから生放送東京 FM ラブコネクション。ここからは Listen My Playlist。 今日は山本さやかさんの担当です。 NMB48 のキャプテンを発足当初から8年務めて去年卒業ですよね。自分で作詞作曲もするシンガーソングライターとして活動中です。今後ろで流れてる曲はラッキーテップスの高橋海さんとの共作です。山本さやかさん、どんな曲を普段聴いてるんでしょう。今日は目覚ましにしたい曲プレイリストを作ってくれました。よろしくお願いします。ラブコネクションをお聞きの皆さん、ラブさん、山本さやかです。お昼はいかがお過ごしでしょうか。私、山本さやかが今日お届けするプレイリストは目覚ましにしたい曲プレイリストです。なぜこのプレイリストにしたかと言いますと、私はいつも目覚ましを2分に1個とかの感覚で大量に合わせるんですけど、全部曲を変えて、気持ちよく起きられるように毎日目覚ましを合わせているので、その中から、ご紹介しようかなと思いました。それではラブコネクション Listen My Playlist。 今日は山本さやかの目覚ましにしたい曲を3曲お届けします。まず1曲目は感覚ピエロで背景いつかの君へ。背景いつかの君へ、そんなに愛と笑いがうまくなってどうすんだい。忘れたわけじゃないだろ、いつまでそこで寝てんだよ。あんたの正義は一体なんだ。お送りしたのは感覚ピエロ背景いつかの君へでした。この曲は歌とサウンドが冒頭から一気に来るところも、目覚ましにしたいポイントなんですけども、特に私が目覚ましにしたい理由がですね、最初のサビの歌詞で途中でいつまでそこで寝てんだよという歌詞がありまして、そこを聞くと起きないという風に思わされるので、この曲を選びました。続いて2曲目はリサでライジングホープ。お送りしたのはリサでライジングホープでした。リサさんが私は大好きで、ライブにもよく行かせていただいていまして、この曲は特にライブでもすごく盛り上がる曲の一つでですね、最初の方に歌が少しあって、で少し、演奏の後にですね Here we go というボーカル、歌詞があるんですけど、そこですごくスイッチが入る感じがあるので、そのHere we goを言えるようにそれまでにちゃんと目を覚まそう、そういう、風に思わせてもらえる、テンションの上がる。続いて3曲目はザ・ハイエイタスでサーバント。 Just a bit too perfect. Well, I'm a bit too broken. You're a bit too slippery to get the handle on. Just a bit too scary, or a bit too pristine. I'm a bit too cynical to fit into that mold. Let me get on now, I will go with you. Let me get on now, what is wrong with you? Let me get on now, I will hit the lights and get the pain that you are feeling all this time. お送りしたのはザ・ハイエイタスでサーバント。比較的最近の曲なんですけども、すごく好きでずっと聴いていた曲でですね、歌から始まるところとサウンドがですね、明るすぎず暗すぎず、
すごく穏やかにすがすがしく目覚められるのが、この曲は目覚ましに合っているところかなと思います。いかがだったでしょうか。3曲いろんなパターンでお届けしました。今日のラブコネクションリスンマイプレイリストは山本彩の目覚ましにしたい曲をお届けしました。それではまたお会いしましょう。東京 FM ラブコネクションリッスンマイプレイリスト、山本彩さんありがとうございました。感覚ピエロ、リサ、ザ・ハイエータス、この曲も朝スカッと目覚められそうですよ。山本彩さんの一曲です。トゥルーブルー。アスファルト蹴り上げた分だけの夏を越え走り続けてくとあの日誓った泥だらけ傷だらけになってもそう簡単には捨てられないものになってあさって発売のアルバムアルファから山本彩さん自身で作詞作曲編曲はなんとアシットマン大木さん。うお、すごい組み合わせ。トゥルーブルーでした。来年2月から全国16都市20公演回るホールツアー。東京は、関東は千葉市民文化会館、そして NHK ホールが控えています。山本彩さんありがとうございました。レッスンマイプレイリスト、このコーナー明日はキリンジギターの弓木エリノさん生登場です。そして木曜日マットさん生登場。